皆さんこんばんは。今日はエリンギを使って、ビーガン生姜焼きを作っていきます。こちらのエリンギは沖縄産で泣き陣というところで栽培されているものです。なんかね、すごく新鮮で身が引き締まった感じのエリンギなので美味しくて、市場で見かけると買ってしまいます。豚肉の生姜焼きの生姜焼きなので、お肉っぽくですね、薄っぺらく切っていきます。指を切らないように気をつけてください。私のこの小指はね、この間ざっくりいって傷パワーパッドでなんとか治したいと思って治療中です。はい、今回は2パック分のエリンギを使います。こちらのエリンギの産地、泣き陣ってさっき申し上げましたけども、泣き陣は、美ら海水族館の近くにある、北の方のエリアになります。はい、切り終わりましたら、片栗粉をまぶしていきます。ちょっと食感をですね、プリプリっとさせるための片栗粉ですね。大さじ1杯ぐらいまぶします。鶏肉ですとか豚肉ですとか、あとエビのお料理なんかもよく片栗粉まぶして、食感良くするのありますけど、この工程って省かない方がいいですね。省いちゃうと食感がいまいちの感じになります。はい、次に、生姜焼きの、合わせ調味料を作っていきます。まずチューブの生姜で良いのですが、だいたいこれを大さじ1杯ぐらいですね。もちろんフレッシュの生姜のすりおろしでも大丈夫です。お醤油は大さじ 1.5 杯ぐらい入ります。みりんですね、大さじ2杯弱、 1.5 から2杯ぐらいですね、入れます。ラカントは大さじ半分ぐらいかな、3分の1くらいかな。甘めがお好きな方は大さじ1杯ぐらい入れてください。はい、かき混ぜておきます。はい、では油を大さじ1杯から2杯ぐらい敷いた、フライパンの中に片栗粉をまぶした、エリンギを並べていきます。本当は全部いっぺんに並べられたら楽なんですけど、敷き詰めても半分ぐらいにしか半分ぐらいしか入らなかったので、2回に分けて焼くことにしました。重ねて焼いちゃうと綺麗な焦げ目がつかないし、片栗粉のせいでくっついてしまうので、このように敷き詰められる分だけ敷き詰めて、もし入りきらなかったら分けて焼いてください。これ早送りなのですごくいじりまくってるように見えますが、割と放置気味で焼き目をじっくりつける感じで焼くとうまくいくと思います。はい、1回目の焼いたものはちょっと取り分けておいて、2回目も同じように美味しそうな焦げ跡が、焼き跡がつくまで、じっくり焼いていきます。足りなければ途中で油足してください。この感じよりももうちょっと、こんがりと焼けると美味しそうなので、まだもうちょっと焼いていきますね。片栗粉でくっついちゃうんですけど、ほぐしながら焼いてください。はい、合わせ調味料入れていきます。この合わせ調味料の水分がなくなるまでずっと強火で大丈夫です。強火にしないとなかなか美味しそうな焦げ目がつかないので、ずっと強火で焼いてください。こちらのフライパンはカインズホームで1000円もしないような安いやつなんですけど、この深さがあってひっくり返すのも楽ですし、チャーハンなんかもこぼれにくいのですごく便利に使っています。だんだん、調味料の汁気がなくなってきて、だいたいこんな風に鍋肌に汁が残らない感じになったら出来上がりです。はい、
ご飯が進む生姜焼き、ビーガン生姜焼きが出来上がりました。レシピはこちらです。 This is ingredient。 こちらはですね、肉食の長男も、食べて美味しいというビーガン生姜焼きになります。本日のおまけは、先日見つけた面白い、チャタンの自動販売機についてですね。こちらなんですけれども、シマクトゥバ、放送局っていう団体さんが設置した、シマ言葉を広めようっていう目的のために作られた T シャツとかちょっとしたグッズの自動販売機になります。このウシティウシマリヌから始まる歌なんですが、歴史的な名古屋方っていう、その昔中国に渡って学問を学び、沖縄に戻ってその学んだ学問を沖縄の人に広めたっていう人物がいまして、その名古屋方の歌を印刷したものだそうです。私が見つけた今回のこの自動販売機は名古屋方の歌がプリントされたものですが、他の歴史的人物の歌がプリントされたものも沖縄の各地に設置されているようです。皆さん沖縄にいらしたらぜひ見つけてみてください。それでは皆さん、さようなら。本日もご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching. Stay safe, everyone.